どう見ても曇りかな。軽くはなってきたんですけどね。ねえ、結構じゃん。この間はこの辺で行き倒れになってたんですよね。まあ、ほとんど見つかるようなことなんかないんですけど。朝5時だし。ぬるい。これはぬるいよ。あ、ペコ、ペコ、おいで。ペコおいで。ペコ、ペコ、おいで。おいで。おいで。ああ、よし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 。よしよしよし。行きましょうか。向こうに犬がいたのでね、ちょっとは移動も